皆さんこんにちは、こんばんは、がっちゃんです。今日はですね、サンバーのオルタネーターとエアコンのコンプレッサーを回してるベルトを押さえてるプーリーですね。プーリーからちょっと音が出てるみたいなので交換してみたいと思います。それではちょっとエンジンをかけてみます。こんな音がしますね。これではダメですね。交換します。これですね。合ってるのかな。あれ、もしかして圧入ってやつですかね。どうしよう。これはいくつだろう。30のソケットをここにかまして叩く。出ましたからつけていきます。一応入ったのでエンジンかけてみます。作業の方はこれで終了になります。短い動画になりましたけども、最後までご視聴ありがとうございました。もし気になりましたらグッドボタンやチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではさようなら。